皆さんこんにちは、ダイスです。今回はポケモンソードシールドやっていきましょう。今現在来ているイベントのポケモンで、ドリューズ、トゲキス、バンギラス、ドラパルト、あとロトム系とエルフーンがいるんですけど、視聴者の方からコメントで教えていただきました。ロトムなんですが、シールドとソードで、シールド側だとウォッシュロトム、ソード側だとヒートロトムの種類が出るそうです。他のロトムは出なかったんだね。いや失礼しました。で今日はシールド側で巣穴の確認に向かおうと思います。まだドリューズ持ってないので、今日出会えたらいいなと思ってるんですが、1個目どうだろう。おドラパルト星5、前回出たのが星4だったんで、星5のドラパルト初です。よろしくお願いします。3人です。ドラパルトは顔が見えないんだよね、最初で、戦いの時にはドラパルトの頭の上にいる2匹はマッハの速度で飛んでいくらしいので、それをねちょっと今回は見ておこうと思います。それ飛んではいかないと思うんだけど、図鑑のね登録説明文見るとなってるんだよね。はい、捕まえましょう。一回捕まえてるからリピートボールで。いやもうほんと最近リピートばっかりですね。でもねたまにちゃんとねダークボールとかちょっと違うボールも使ってるんですけど、なぜかですねゴージャスボールの入りが良くないです。なので数なくてねゴージャスボールにインする確率も上がるかわかんないけど、投げて何体かは捕まえてみたいなと思います。で本当にタイマーボールを使わないですね今作は。はい、ということでどちらもゲットできました。ありがとうございます。で持ち技で激鱗竜舞ドラゴンクロー持ちなので、星4の時と変わんない感じがしますね。今日最後の巣穴だったんでこれで更新になりました。近いところから全部確認に行こうと思います。でまずは目の前にあるレアスから見ましょう。あの位置だとちょっと飛行タイプな気がするけど確認します。あ違う、奥だってことは氷とか水系かな。ここってなんか結構何でも出てた気がするけど、水タイプ系も出てたよね。シタリガーとかここで見たことあるんだけどな。はい出たこれまたちょっと後回しにしよう。うん、そろそろ来るかなって思ってたんですけど、あのねナマズンポケモン不思議のダンジョン救助隊デラックスも遊んでるんですけど、そっちでダンジョンで出てくるとかなり嫌ですね。自信持ってるから飛行タイプのポケモンじゃないと回避もできないし、電磁波とかピカチュウもよく使ってるんで使うんですけど、地面だから効かないじゃないですか。あれね、つらい。厄介だなって思います。新しく出た巣穴1個目。うわ。あ、ここもだ。では、やっぱりリピート。今回はね、あんまり逃がしたくないよね。でも今のところドラパルト星5にしか出会ってないので、他の巣穴にドリューズいるのかな。なんか怪しい感じがしてきましたね。いる？ドリューズ確認しに行こう。どっちもゲットできました。ありがとうございます。お手前だ。私あんまり出ないとこっすね。奥の方がねよく出てるんだけど、こっち久々、マジで久々。あらあら、トランセル違うのいた。あとこちら側結構出てるから、いるかな。ドリューズいた。星5初めて来ましたね。行ってきます。よろしくお願いします。失敗した。炎2倍じゃんね。うわ、レザードンですごかった。ミュウツーにしちゃった。あ、格闘もいけるよな、なんて思って。
そのまま来てしまいました。やっちまった。地面鋼だもんね。型破りドリューツですね。お、夢特性きた。通常特性だと砂かき砂の力なはずなので、夢特だ。嬉しい。もう最後に確認しようと思います。はい、捕まえましょう。やっぱリピートだよね。捕まえてるよね。ドリブいるよね。普通にいたはず。だって夢特型破りですもん。欲しいですもん。え、こんなにサクッと夢特性って出るものでしたっけ。あれ、なんか今まで巨大マックスだったからかな、あんまり出ないっていうのもいたんだけどな。逆にすごく夢特性ばっかり出るぞっていうイベントポケモンも確かに多かったんだけど、今日星5枠でこれだけ来てるってかなり嬉しいです。え、他の巣穴気になりますね。これだと他にもいそうな気がする。まだ3つ残ってますよ。あ、4つ残ってる。ちょっと確認しに行きますね。ここ違う。でも星5だ。イワーク星5。ちょっと遠いからこっちから行こう。どっち？手前？手前だね。手前、ここはあれですね、巨大マックス枠でいうとレア枠で、あのリザードンとか出るって言われてる巣穴だよね。星3だけどいましたね。とりあえず行ってきますか。捕まえるだけ捕まえて帰ってこようと思います。いるかな。え、ハリーセン。ハリーセンいた。残りの1個が激凛の湖にあるんで見に行こうと思います。上？上だね。お、なんか久しぶりに真ん中から出てる。この位置ね、私あんまり光立たないんですよ。自分で投げ入れしちゃったりしたことはあるんだけど、久しぶりだ真ん中。うおー、びっくりした。今日リーフィアの日でしたね。あ、いた。トゲキッス行ってきます。よろしくお願いします。はい、トゲキッス。さて、特性何かな。強運だったりしないかな。夢特性は強運で、トゲキスの通常特性は2種類あって、張り切りと天の恵みなんですけど、今のところ多分夢とこもってないので、まだいないから欲しいですね。でも普通に天の恵みの方が使いやすいのかもしれないって思っています。多分何がいいんだろう。図太いとかなのかな、使うんだったら。はい、ゲットチャンス。特性何かな。とりあえず捕まえて全部確認しますが、いやでも夢特が多くて嬉しい。使う使わないなしにして、ちゃんと大事に取っておこうと思います。ありがとうございます。では確認しましょう。はい、まず1体目 5V。ボイドバドラパルト呪われボディです。いじっぱりかいじっぱりか。でこっちは素早さ下がってますね。でも防御上がってる 5V です。まあまあが
すり抜けのんきで、ドリューズ星5も 5V でした。攻撃上がり特防下がりだね。でこの子が確か型破り夢特性ですね。やんちゃ性格ってやっぱ難しいね。で星3で、ゲットした子です。で最後の最後の突撃キスが特攻上がり素早さ下がり、あれ防御がダメかもなんで合ってないけど、強運だ、強運冷静。同速で作るんだったら冷静はありかなって思ったんだけど、この位置だとね銀の王冠使って 6V に1回してもって感じなのか、ちょっと難しいかな。いやでもドラパルド意地っ張りで作る、ちょっと難しそうだけどね。でも夢徳が2体あれ強運、トグキス強運夢徳じゃん。3体いました。うわ嬉しい、今日だけで3体、これ大事に保管しておこうと思います。でとりあえずなんですけど、今のところロトム系がちょっと難しいのか。まだですね、ウォッシュロトムは星5の巣穴でゲットできた子がいるんですが、ヒートロトム出てないので星5巣穴が出てくれないかなということで、ソード側も頑張ろうと思います。この動画が少しでも良かった方は高評価のボタン、チャンネルのご登録、コメントよろしくお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた See you!